前科三犯893番ちょい喜太郎です。本日のお話はあの長渕剛さんがもう笑っちゃうんだけど、成田さんね、成田さんの対談でリハックっていう YouTube チャンネルに出てて、なんか持論を述べてるんですよ。でこんなこと私より年上の人に捕まえて言うのは大丈夫かと。私も人のこと言えませんが、サングラスしちゃって出てきて、あれ瞳孔開いちゃってるからサングラスしてんのっていう、頬がげっそりこけちゃって、大丈夫、ご飯食べてるの剛くんって思わず言っちゃうようなね、上げ足をポンと前に投げ出して足の長さを強調したいのか、あの姿勢も正せれないような落ち着きのない感じで、あのね、心配になってきちゃいましたね本当に。で、あのお話しすることも何か後遺症なのかしらって思っちゃうようなね、もう前半10分ぐらいで結構大事な革新的なことを間違えてるっていうか、私もそれはね、漢字の読み間違いとか言い間違いってはしますけど、そういう次元じゃないですね。おそらく頬を食いしばるっていうことを言ってるんだけど、これ歯を食いしばるっていうことだと思うんですよ。頬は食いしばれないんで、歯を食いしばって頑張るとかっていう意味の引用だと思うんだけど、この60何年生きてきてずっと頬を食いしばってきたのかな、この人は。でもその頬を食いしばりながらキックしたりパンチしたり暴れたりしてきたんだなと思うと、なんか情けないですね本当に。それはね、なんかな、あ、こういうことか。で、あの一番肝心なのはこの週刊誌記事に関して、亡くなる人まで出るなんていうことを引用するときに、事実を書き連ねてって、いや事実書き連ねてるならいいじゃないですか。事実でもないことを書き連ねてあったかのようにっていうことだったらわかるんですよ。事実を書き連ねてるなら何が問題があるんでしょうか。いや、これは単純に言葉の言い間違いじゃなくて、用語のことが分かっていないっていうことになると、これは何か後遺症で脳に障害が出るんじゃないかと。いるんですよ、やっぱり懲役長かったり薬物依存があると、やっぱりこういうところがあるんで、まあこっちも指摘しませんけど、ああもうこういう人はこういう風なんだ、そういう人まずいんじゃないかな。じゃあそう思ってたら、まあ言い間違いはあるよねって言ったら、ご自身のところに、多分おそらくこれライブっていうことを言いたかったのに、ドライブって言ってるんですよね。まあ、これはちょっとのあれかって。でもライブとドライブ間違いのかな、運転して気で歌ってんのかなとか、いろいろね想像をたくましくしてしまうんだけど、まあ成田さんね、厳しい指摘っていうか、淡々と何言ってんだこの人みたいな顔をしてましてえ、あの人が答えられない、もうなんかね不思議なことを言っちゃうんですよ。鳥やイワシが群れをなして、だけどもこのリーダー論を語りたいんですね。だけど私が思ったのは、この人はリーダー論のリーダーとしてこうであるってことの考え方だと思ってるんですよ。なんかここに来てリーダーはない方がいいよみたいな、俺はリーダーじゃないよみたいなことをバックを踏んでるように思える。だってこの人バンドを組んでるわけじゃないから、仲間っていう形よりも俺は長渕剛なんだ、俺の考えだ、俺の思想だ、俺の歌についてこいだと思ってたんですけど、仲間なんですね。仲間を強調したいんですね。へえ。でもその仲間は殴ったり蹴ったりしてみんないなくなっちゃってるんですよね。ね、女性も。何なんだろう。殴ったり蹴ったり暴れたり吸ったり打ったりすりゃそれはいなくなりますわ。そんなこと年下の私が言うのもあれなんですけど、そんなことは家族とか親とかなんか言っちゃってるんでびっくりしますが、え、今更そこなんだ。で、ここで問題が発生するわけですよ。これだけなら私も飛ばしてなんだかからかってるみたいなんだけど、ここからがポイントですよ。この方が今なぜこんな風にフューチャーされてくるかっていうか、マイナスのことで言ったら、そりゃあの女性のことですよ。ね、ある女性が、女優さん、元女優さんが共演した、ね、それでひどい目に遭ってる。どんなことが起こったかってね、言いますよ、そんなの。薬物を前に置かれて殴る蹴るして、ね、そういう性交渉を無理やり。ね、もうそこから PTSD になって、体の体型も変わっちゃって、お前太ったなっていうような、ボンクラですよ。それに対してきちんと何も言ってないんですよね、おそらく。ただこの女性がその当該の動画を下げたっていうことは、何らかの形があって、何らかの形で、お話があって下げる形になったと思うんですよ。でもひどい目に遭ってるなら、この人がエクスポストをするっていうことではしているので、無事なので、何かしかのお詫びなり話し合いがあって納得されたんだと思います。それはいいじゃないですか。それは当然、別に私たちがどうこう言うわけじゃない。でもその後もポストをしてるんで、あ、元気で何より。
だから私もそれ以上のことはもう触れなかった。この件には触れない。長渕剛の言動に対して、過去の言動に対していろいろ言うことはいいのかなと思ってるんで、私もはい言わさせていただいて、これで、はあなるほど、これで言葉を紡ぎ詩を作りっていうことができる人なんだ、すげえなねえ思っておりましたけど、その中で仲間を連帯っていうことが、この当該のこの女性は恐怖を感じたって言ってるんです。要するに、あ、そうやって仲間を使ってまた私を襲ってくるんじゃないか、多分私はこれはその深く考えすぎだと思います、それはないと思いますよ、ないと思いますし、ないっていうふうに思いたいけど、それぐらい恐怖を体験してるんで、あれ、それを聞いてご自身が怖いと思ってしまった。まあそんなことを考えるあれもなかったんでしょうね。おそらくこの YouTube っていうのはもっとずいぶん前に、下手したら去年ぐらい撮ってるやつが今なんじゃないかなっていうふうには思うんです。はい。で、それがこのタイミングで出しただけで、この女性のことがあったっていう前提で撮ってないんで、だけどこれ1、2の2になってるんで、1にはもっとそれになるようなことがあったんじゃなかろうか。多分おそらくこれなんですけど、長渕さんは無料で出てるわけじゃないと思うので、案件で出てると思うんですよ。出るはずがないので、はい。それで、まあこれもう出しますよって言われて、本当は出したら欲しくないかったと思いますけど、そういうわけにはいかないっていうことになっちゃってるんだと思います。これを聞いて、当該の女性が怖いと思ったんだから、よっぽどのことをしてきたんだろうな。まあ何もないと思いますけど、じゃあこの人引退もする気もなければ、え、活動をやめる気もないのねっていう話で、ここから違いますよ。どうなんだこれって。そんなとうとうと自分の持論を並べて、ああでもこうだもくっちゃべって、自分がああやったこうやったっつって言ってることをなんか言ってるんだけど、じゃあ今までのこれってどうなのって話をこちらからが思うじゃないですか。暴力、薬物、そういったことっていうのはどうなんですか。まあ自分でも悪いって言ってるけど、悪いよっつって、でも今回の件はどうなんですか。薬物を使って女性をそういうことすることは正しいと思っているんですか、それでもあったんですかなかったんですかって、単純に言いたくないことは言わなくてもいいんだけど、言わなかったら、ああそういうことねっていう話になるわけですから、そりゃこれどんどん言われていきますよねっていう話で、しかも YouTube で言っているんだから、あ、不思議なことしちゃうんだなこのおじさんっていうふうに私は思ってるんですけど、皆さんどう思いますかねこれ。こんなこと本当はやめたかったと思うんですけどね、これ取り下げたかったと思いますが、案件で多分お金いただいてるんだと思いますよ。じゃなかったら出るわけないので、なぜかって言ったら復興支援とかチャリティーって言ってもギャラ持ってくような男なんで、私はそうやって聞いてますけどね。はい、以上です。はい、皆様に少しお願いがあるんですね。実はちょえきたろう長くやっておりますが、このチャンネル登録ということをね、皆さんにお願いしたことがないんですが、聞くところによると私どものこのチャンネルの不安層は40代から60代の人が多い。サブチャンネルじゃちょっとふざけてチャンネル登録って言ったら、もう一月に1万5千人も増えたんです。その中ではチャンネルを登録すると課金するんじゃないか、何か違う手続きに行くんじゃないかっていうふうに思ってる方が多くて、実は YouTube のチャンネル登録って無料なんです。そしてもう自分の任意で外せるんです。これにはお金はかかりません。そして大変な手続きもなければ課金もないし、トラブルになることはないです。本当にいいなと思ったらチャンネル登録すると、今度から私が新しいものを出した時に分かりやすいとか、これチャンネル登録されると私自身の励みにもなるんです。実は46万人いるんですが、チャンネル登録をしている人が3割4割なんですよ。申し訳ないです。これひょっとしたら私ね、皆さんがしてくれたら100万人いっちゃうかもしれないですよ。だからそう、本当に減るもんじゃないので、本当に損するものじゃないんで、騙されたというわけじゃなくて、本当にこれお願いします。一度していただいて、この私の内容が気にならなければ、あの解除していただいて結構なので、一度騙されたと思ってチャンネル登録してください。以上です。よろしくお願いします。